愛猫が急に距離を取りたがることありませんか？実は、猫がほっといてほしいと感じている時にはサインがあります。まず一つ目、端っぽをバタバタ振る。これはイライラしている証拠なので、無理に触るのはやめましょう。二つ目は耳を後ろに倒す。警戒している状態なので、そっとしておくのがベストです。三つ目は体を硬直させる。抱っこや触られることに抵抗している可能性があります。四つ目は鳴き声が低くなる。これは不機嫌やストレスを感じているサイン。最後にじっと見つめてから目をそらす。これも距離を取りたいという意思表示です。これらのサインを見逃さず、愛猫が安心できる距離を守ってあげましょう。